今回は、白根型護衛艦について解説していくよ。本艦は第4次防衛力整備計画で2隻建造された春名型ヘリ搭載護衛艦の拡大改良型で、この春名型は、護衛艦8隻と哨戒ヘリコプター6機で戦術単位護衛隊群を編成するという、8艦6機体制の構想に基づいて建造された艦だよ。そして、第4次防衛力整備計画の策定にあたり、対戦戦能力強化のため対戦相当部隊の新編が計画されたこともあって、この部隊と護衛隊群1個ずつに配分するため、護衛隊群に求められる航空運用能力を、1隻で賄えるヘリコプター搭載大型護衛艦 DLH2 隻が計画された。これは、2隻の DDH と1隻の DLH とでは、ヘリコプター6機を搭載して対戦線を展開するという点では同様の能力を備えるものの、費用対効果やヘリコプターの運用面を考慮すると、DLH の方が優れると判断されたためであったよ。最初期の計画では基準排水量8700トン、機関出力12万馬力でヘリコプター6機搭載、スタンダードミサイルを装備し、将来的にハリアー垂直離着陸機の搭載運用を考慮して全通飛行甲板を備えることも検討されたものの、原案に盛り込まれる段階で艦型は8300トン型に縮小され、また原案の修正段階で対戦相当部隊も削除されたことから、建造数は1隻に削減されたよ。ここまでの内容を見てみると、全通甲板やらハリアーやら、自衛隊の空母保有への熱意というか、執念が感じられるね。そして国防会議事務局との調整段階で、春名型の運用実績もない段階で、全く新しい艦種である DLH に挑戦するのは時期尚早と指摘され、DLH の建造自体が断念されることになったよ。そしてその代わりに、当時世界的な趨勢になっていたシステム艦化や対戦線のパッシブ戦化、対艦ミサイル防御能力の導入などの新機軸を盛り込み、艦型を拡大した5200トン型 DDH が建造されることになった。これが本型であるよ。それでは、本艦の設計と、搭載兵装などについて、全通甲板を有する朝鮮主楼型という船型は春名型と同様だが、電子装備の充実に伴う環境構造物の大型化に伴い、全長にして6メートル全体を延長し、これにより増波抵抗を低減したことで、排水量が増大したにもかかわらず、同一出力の重きで同等の速力を確保したよ。また春名型と同様、船体の後方3分の1を占める飛行甲板の横幅を確保し、なおかつ機関機能を持たせるために必要な艦内容積を増やすべく、全長にわたるナックルが設けられており、加えて、指揮統制能力の強化に伴い環境構造物は3層から4層に拡大されたよ。また、MAC 方式の採用も踏襲されたが、春名型に比べ艦外装備アンテナ電子機器の数が著しく増加したため、電波干渉を防ぐべく、本型では2本に増設されたよ。また第1 MAC は船体中心線上にあるが、第2 MAC は、春名型での運用経験を踏まえて、航空機発着艦時の利便性を考慮し、春名型とは逆の右舷側にシフトされているよ。これにより式の遠路も MAC のある右舷側に配置され、ヘリコプターの格納様式が春名型の右舷2機左舷1機から、右舷1機左舷2機へと逆転しているよ。フィンスタビライザーの装備様式も異なっており、春名型では5メートル2フィン2式であったのに対し、本型では8メートル2フィン1式で同等の減量効果を確保していて、また、春名型では不時着水したヘリコプターを、艦備え付けのデッキクレーンで要収することが考慮されていたが、春名型収益以後の研究等によりローターが停止すると HSS には転覆することが判明したために、着水機を回収する状況そのものの現実味が薄いと判断されたために、本型のデッキクレーンは小型である吊り上げ荷15トンのものに変更されたよ。また、対戦線のパッシブ線への移行に対応し、水中放射雑音を低減するため、船体にマスカー、プロペラにプレーリーが装備されたともされているよ。無式については、非鋭のものが踏襲されているよ。主ボイラーは石川島播磨重工用フォスターホイーラー社製 D 型に導水管2機。主蒸気タービンは石川島播磨重工用のダブルフロー式ロックドトレイン2段原則2動衝動型シリーズパラレル型。出力はそれぞれ3万5000馬力で、最大速度は32ノット約時速 60km を発揮するよ。一方、システム艦となったことから、電源は強化され、始発電機として、出力 1200kW のタービン発電機を前後の機械室に1機ずつ、また出力 300kW のディーゼル非常発電機を船体前後部に分散配置して、戦闘被害対策を講じたよ。また、電子装備のために良質電源が必要であったことから、
立ち風型 46DDG と同様、蒸気タービン子発電機の常時運転による給電方式を採用したよ。本艦の装備に関しては、設計において多くの点で春名型を踏襲した一方で、装備においては多くの点で刷新がなされているよ。さらに、対戦線のパッシブ戦への移行に対応し、部隊対戦線指揮支援機能が強化され、防空力も増強されたよ。本型は、戦術情報処理装置として OIQ3TDPS を搭載しているよ。これは部隊対戦線指揮支援機能を重視して開発されたこともあり、海上自衛隊の戦術情報処理装置として初めて、双方向の戦術データリンクであるリンク11の運用に対応しており、海軍戦術情報システム NTDS への全面的な対応を実現したよ。このことから、本型は海上自衛隊初のシステム艦とも称され、当初は武器管制機能を有さなかったことから、デジタル式の ANUIK20 コンピュータを用いる TDS に目標指示装置が国内開発され、搭載されたものの、1990年代後半の改修により、OIQ3 に統合されたよ。この改修を受けて、OIQ3BCDS と改称されているが、白根に関しては、2007年12月の火災事故で CIC もろとも OIQ3B を全損したため、春名及び朝風の搭載機器を移植して搭載しているよ。センサー面も全面的に刷新されたよ。レーダーとしては、対空用には3次元式の OPS12、対水上用には OPS28 が搭載されたが、これらはいずれも本型で初めて装備化されたものであるよ。さらに高度測定用の OPM8 も装備されており、これと航海用の OPS22 はヘリコプターの誘導にも用いられることから、OPS22 と OPM8 で NOPM18 着艦誘導レーダーシステムを構成しているよ。また、ソナーとしては、やはり国産新開発の75式単身儀 OQS101 を選手装備式として搭載したのに加え、白根では可変進度式の SQS35JVDS を搭載し、グラムでは栄光式の ANSQR18ATACTASS をアメリカからの輸入によって装備し、白根にもバックフィットしたよ。電子戦装置としては、朝風より装備化された NOLQ1 電波探知妨害装置が搭載されたよ。これは電子戦支援 ESM 及び電子攻撃 ECM の両方の能力を持つシステムであり、OLRQB ミサイル警報装置も搭載されたよ。武器システムに関して、本型は、護衛艦としては初めてシースパロー BPDMS 固艦防空ミサイル、TAN-SAM を搭載しているよ。これは元来、1974年昭和49年度計画の2500トン型対戦護衛艦 49DDK で後日搭載による装備化が計画されていたものであるが、第一次オイルショックの影響でこの計画は撤回され、翌年度計画に基づく本型で装備化されることとなったよ。発射機としては、アスロック対戦ミサイル用のマーク、16GMLS で使われていた8連装発射機マーク、112の日本での74式アスロックランチャーとしてライセンス生産化されたものを、76mm 連装砲のマウントに組み込んだマーク、25GMLS がヘリコプター格納庫上に搭載されたよ。ここから発射されるのは RIM-7E ミサイルで、これは事実上、空対空型の AIM-7E スパローそのものであったよ。ミサイル射撃式装置 MFCS としては、アメリカ海軍で用いられていたマーク。115は人力操作目視照準であり性能不足、国産の FCS にも開発遅延のために間に合わず。オランダのシグナール現在のタレス・ネーデルラント社の WM25 を輸入により搭載したよ。これにより、本型は、ミサイル護衛艦 DDG 以外では初めて艦対空ミサイルを搭載した護衛艦となり、これらのシースパロー BPDMS を搭載したのは本型のみで、初雪型 52DD 以降では、改良型のシースパロー IBPDMS が搭載されるようになっているよ。本型の BPDMS も、2003年から2004年で行われた長期修理の際に IBPDMS に更新されており、ミサイルは RIM-7M に、発射機は IBPDMS 用の TAN-SAM 発射機3型 GMLS3 に、MFCS も国産の81式射撃式装置2型 12FCS22 に換装されたが、これらは高槻型 37DDA の近代化改修 56FRAM の際に搭載され、これらの艦の退役に伴って撤去されたものの再利用であるよ。地方と対戦兵器の装備容量は春名型のものが踏襲されており、艦後部がヘリコプター格納庫及びヘリコプター甲板となっているため、2門を背負い式配置にした、73式54口径5インチ単装速射砲とアスロック用の8連装発射機75式アスロックランチャーは、艦橋前方に集中して配置されているよ。
放射撃式装置 GFCS としては、72式射撃式装置1型 AFCS-1A が引き続き搭載されたよ。また、グラムでは、海上自衛隊で初めて近接防空火器シウスの高性能 20mm 機関砲を装備化しており、白根でも後日搭載されたよ。艦載機に関しては、春名型と同様、最大で3機の哨戒ヘリコプターを搭載したが、春名型が当時 HSS-2A を運用していたのに対し、本型では新型の HSS-2B への更新が考慮されていたことが大きな変更点であるよ。駆逐艦相当の規模の艦での大型ヘリコプター運用の先駆者であるカナダ海軍では、春名型に1年先行していた E6OE級駆逐艦でシーキング2機を搭載したのが最大数であり、3機搭載するのは海上自衛隊特有の運用であるよ。また、2013年にブルネイで行われた ADMMMMHADR 実動演習では白根が SH-60J と陸上自衛隊所属の UH-1J をそれぞれ1機ずつ搭載した実績があるよ。最後に本艦に関する余談だよ。本艦は当初、旧海軍で戦艦に使用されていた三角銘から取るのがセオリーとなりつつあったために、1番艦が金剛、2番艦は霧島になる予定だったが、当時の防衛庁長官だった金丸信が自らの選挙区にある白峰三山北岳の俗称、白根山から取って白根とすることを強硬に推したため、このような変則的な命名になったとされるよ。さらに、訪日したフィリピンのアキノ大統領とガズミン国防相は日本への軍事援助を求めるとともに、白根型の中古購入についても要望したとされるよ。最後に、諸言を載せておくよ。これで解説を終わりにするよ。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。コメントもじゃんじゃんよろしく。それでは、また今度。